よろしくね。森田さんのことちょっと苦手なんだよね。森田さん、あのね、次の授業の準備にね、その先生がね、あの目でじーっと見られるとなんだか怖い。用具室に行ってね、教材を運んでほしいんだって。こんなこと考えてちゃ失礼だよね。うわあ、ごめんなさいごめんなさい、失礼なこと思ってごめんなさい。あ、何か髪の毛についてたの。ごめんね。ごめんなさい、私ひどい癖毛で。ありがとう。うわ、これは思った以上に癖が強いな。丁寧にやらないと。丁寧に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 。え、なんだろう。怖いよ。前からなら安心。森田さんの髪サラサラだ。いいなあ。あいつら何やってんだ。さあ、いいな。そうだな。あれって重い方を持ってくれてるんだよね。髪の毛溶かしてくれたし、気を使ってくれるし、いい人かも。見かけで判断しすぎてたな。森田さん、ありがとね。